こえますかっていうところあの音声チェックですね。音声チェックをしていただいて、テック版は聞こえますか。テック版はどうでしょうか。始まった、聞こえますか。ああ、リアクションが来るわけですね。そうですね、これなるほど。あ、聞こえまーす。始まった、聞こえまーす。あ、よし、聞こえたっぽいです。いけてます。さあ、じゃあ始めましょうか。いいですよ。はい。ではどうも、テクノロイドプロデューサーの田中です。よっ。で、はい、今回は、はい、どうも、テク版は。そう、テク版はなんですね。テク版は、テクノロイド、からくり紳士、ノーベル役の野島健二さんでございます。どうも。来ました。じゃあ今回この公式サポーターズクラブテクラブとこの番組 P ちゃんのちょっとご説明の方をお願いします、うん、仕事ですね。仕事です。この番組はテクノロイドを愛する全ての人々とコミュニケーションを取っていく公式サポーターズクラブテクラブ内限定の配信番組です。 P ちゃん、いわば学校のホームルームのようなところにしていきたいと思います。ここだけの話満載なので SNS などでの他言拡散はご容赦ください。はい、ということでございます。ということで今回記念すべき40回目の P ちゃんは、うん、野島さんに来ていただきました。はい、来ました。緊張です。急に何をですか今までほらもう20個ぐらいこう、うん、年齢も若い人たちがずっと毎月続いてたんで、うん、俺も今同い年なんですよ実は。そう、さっきなんか実は同い年ですって言われてそうなんですよ。珍しい。46、はい、46。なかなか同い年の人っていないんですよね。いないですよね。僕もなかなか会わないんですけど。え、何月生まれですか。これ1月生まれ。1月。あ、じゃあ先輩だ。さ、先輩。先輩。2ヶ月先輩。2ヶ月でも学年で言ったら一緒になる。一緒の学年ですね。一緒になりますね。あー、ということで、まあ、あのキャリアが全然違いますからね、もう業界歴が。いやいや、一緒ですよ。いやいや何をおっしゃいますよ、もう。ちなみに、はい、デビュー何年ですか。デビューですか、はい、ちょうど20歳の時に、はい、20歳になった瞬間ぐらいにデビューした。あ、じゃあ27年生ですね。27年生です、ね、はい、はい、そういうことなんですか。僕プロデューサーって12年ぐらいだからな。ペーペーですよね。何を何を言ってるアニメやり始め12年ぐらいになって、僕はもうなんかプロデュースとか自分のこと以外のプロデュースしたことないですもん。あ、いやいや、すごい。あ、ルッカさんが、はい、あ、野島様、地下帝国へようこそということで。ここ地下帝国、はい、まあ確かに原案のね、地下ですけど、ここ、はい、原案作詞のルッカさんが今日もリアタイで入っていただいているということで、ありがとうございます。ありがとうございますということですね。だから野島さんははい、ゆくてくくるてくが、ゆくてくくるてくって言ってるぐらいだから去年の年末に出ていただいて、はい、でその後リリースの直前 の、 配信あの特番の方ですかね。ありましたね。まだ何にも言えない時、何にも言えない時みんなが模索状態の時、これ言っちゃいけない、これも言っちゃいけない、そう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 何話すべみたいなっていう時以来ということなので、はい、まあだいぶあのゲームの方も、うん、あのメインストーリーの第一章というかね、うん、あの一通りを終わりまして、イベントストーリーもだいぶやってきて、皆さんのキャラクターを掴んで、いよいよその10年前の話であるアニメが、ほう、ね、1月から始まるっていう。もうそこまで公開されてるんですか。それ公開されてます。公開されちゃいけないことじゃないんですか。公開されてる。怖い。もうどこまで行っちゃいけなくて、どこまで行っていいのか分かんないから、そうですよ、ね、もういつもね、もうね、あの公式を見てくださいとか言えなくていや、もうここはね、結構僕も、うん、結構喋っちゃってるんで、そうなんです、ポロリポロリと。あ、だからここなら拡散しちゃいけない。拡散しちゃいけないんですよ。僕もだから結構オリジナルのアニメをやることが今までも多かったんですよ、うん。本当に声優さんにオリジナルのアニメの番宣やってもらうのっていたたまれないというか、どこまで何を言っていいんですかっていう顔しながらこう皆さんやっていただくんで、そうですよねみたいな。もうその時はもう言っていいことだけを書かれた言葉をこれだけはやってください、その後は楽しいおしゃべりをしましょうだったら本当そうなっちゃいますよね。心置きなくできますけど、特に今回のテクノロイドって結構その、うん、ドラマも骨太で、うん、すごく考察伏線とかいろいろと張り巡らされているのが、うん、ゲームで、ね、皆さんも多分分かっていると思うんですけど、アニメの方もね、かなり
そんなノリになっちゃってるん でしかもたとえアニメが全話放送されたりゲームがすごい浸透 しようとも、はい、まだまだ言っちゃいけないことあるじゃないですか。そうなんですよ。多分ね、そうほとんどみんなに言えないみたいな感じになっちゃうんででも少しでもね、あの、1月から、そうです、1月からです、見ていただければ、はい、かなり自由度が高まるのでテレビ東京系にて放送するということまで、はい、発表されてますんでね。そうなんですね、はい、すごい楽しみということでね、ぜひちょっと今月1ヶ月間よろしくお願いします、よろしくお願いします。ここはあのいわゆるサポーターズクラブといって、ファンの皆さんとこのコンテンツを一緒に応援していこうという形のファンクラブ的な、ね、こう組織で、ファンクラブよりもちょっと皆さんのお力を借りたいということでサポーターズクラブっていう名前で皆さんとちょっとご一緒でこうワイワイワチャワチャ、あの裏話とか先行の話であるとか普段表で言えないような話をどんどん話しちゃうっていうような言えない話をしていいんですね、はい、っていうのをもう言っちゃうというようなあの場所になってます。なるほど。で毎月毎月こうあのアシスタント MC の方が変わっていて、うん、で前回が草野さんでね、草野あの同じく青鬼プロダクションの、うん、草野太一さんに来ていただいて、まあ、今回野島さんということで、うん、今までずっとあの聞いてたんですけど1ヶ月間何てお呼びしたらいいですかね。僕ですか、はい、あの今までずっと太一ちゃんとかこうね気楽に呼んでたんですけど、田中さん、どうします、そうです、はい、田中さん、もう全然もう気楽に田中さん野島さんの中で野島さんでいいですか。歩み寄ってないなんかもうちょっと歩み寄りますか。ファンの方とかなって呼んで言われたりするんですか。僕のことなんて呼んでますか皆さん、ね、皆さん僕兄がいるので。そうですよね、そう野島さんって野島さんって言うと野地兄とか野地弟とかなってきちゃうん そうですよね。僕のことは純粋に皆さん何と呼んでるのかちょっと僕も知りたいところがありますね。そうですね、皆さんどうですか、コメント止まってますけど書いていただいて、ね、書いて進めていただけるとみんな固まっちゃったらみんなこう野地兼野地兼野地兼呼び健二さん、健二さんね、野地兼さん、野地兼さん確かに多いですね。あ、そっかそっか、健二さんはうちのおばあちゃんとか健二さんって呼んでます。心地いいのはどれなんですか。まあ、なんか野次健さんって言われると、ああなんかファンの方なんだなって認識があります。ああなるほど。で先輩とかに健二って呼び捨てされると、おなんかすごくこう歩み寄ってくれた親近感があってみたいなところはありますね。じゃあなので野次健さんにしましょうかね。野次健さん、はい、確かに親しみがあるので、はいはい、ちょっとこう 1ヶ月ちょっとよろしくお願いいたします、はい、私は田中さんですね。あ、全然もうそんじょそこらの田中さんですからもう全然いいんですよ、はい、よろしくお願いします。はい、ね、はい、これで一応ゲームも、ね、うん、いろいろと収録も進んでますけど、うん、ちょっといろいろとお聞きしていきたいんですけど、はい、まあ、コロナどうしてもゲームとかも抜き取りが多かったりとかしてると思うんですけど、ね、からくり紳士のこうメンバーとかっていうのは掛け合いみたいなのって あったんでしたっけ。それって話しちゃうと、はい、アニメの内容に関わってくる、あ、だだだだ関わってくるのかしら、どうなんでしょうね。あ、でも、うん、え大丈夫、10年前って話してるから。そうです、大丈夫です、10年前は大丈夫です。だからでもそれ言っていいのかな、分かんない。そうすると誰が出るっていうところが、誰が出て誰が出ないっていうところが、あ、出て、まあ、この場だからいいのかな、ね、まあ、この場だからいいのかな、言ってみましょうか、言ってみましょうか、はい、ほぼ誰にも会ってないですそうかそうか、そうか、あれでもあのドラマ CD 撮られた時はもう、あ、バラバラだった、僕もと僕一緒に撮れてなかったので。あ、そうかそうか、その時にあ、揃うねってみんながざわってなったんですけど一緒に撮れませんでした。あ、そっかそっか、はい、結構ね、そう、唯一ドラマ CD は結構掛け合いでできてるパターン、うん、ユニットによっては結構あったんですけどね。あったんですけど、確かに、ね、できないユニットもありましたもんね、はい、僕は完全に会えてないっす。あ、そうかそうか、ほとんどの人に会えてないんですね。そうかそうか、そうなんですよ。そうか、あのノーベルはね、まあ、ちょっと今もドキドキしながら話しますけど、うん、アニメの方にもね、こう出演するキャラクターということで、うん、はい、で一応10月の29日にこの、テクラブ、このファンクラブ あのイベントが、うん、渋谷の方でありまして、で皆さんに来ていただいて、ちょっと10月の29ハロウィンだったんで、みんなでハロウィン仮装なんかもしながらやって、最後それ渋谷でやったんですか。帰れました。いや結構
馴染みましたよ。そのむしろ仮装がデフォルトみたいな、普通みたいな感じで、はい、僕もあの46にして、はい、あの猫耳つけながら若手の声優と頑張りましたやったんですけど、はい、あのその時にあの初めてあのアニメのキービジュアルのやつを、うん、あのポスターをこう貼りパネにしてドーンってこう出して、そしたら、まあ、でボーラさんとノーベルさんとこう出てるようなキービジュアルだったんで、うん、そうなんですね。どんな感じなんだろう、キービジュって。みんながあのうわーっていう盛り上がってくれたんですか。歓喜の、はい、あの盛り上がり、なるほど、はい、でした。ハロウィンの時ちょうど僕舞台やってた。そうですよね、新宿にいましたね。そうですよ、これ新宿から、はい、あーこれだこれだ、知ってる知ってる、ね、めっちゃかっこいいやつ、はい、この辺に人間の心に触れて、彼らのそうアンドロイドの歌声は本物へと育っていくっていうやつですね。これをみんなで見てヒヤってなりましたね。これはいや確かに確かに、ね、すごく大きく書いていただいて、はい、そうなんです、ありがたいです。こういうキービジュとかこういうポスターとかあると、たまにこうサイン書いてください、はい、ポスターにっていう時、はい、どこを書きましょうかねってめっちゃ迷うんですけど、このキービジュは迷わない、はい、書きやすい、すげー書きやすい、そうそうそう、あるんで、ありがたい、はい、これ声優あるあるですけどそう、実はね、うん、アニメの方のアフレコも無事、はい、終了しましてですね、無事、本当無事終わりましたね。結構ね、1話から飛び飛びで、うん、まあそのもともとその7月版っていうことで、うん、あの発表してたんですけど、うん、そのコロナの影響もあって、うん、ちょっとスタジオさんがあの休止したりみたいな時期もあったりで、うん、ありましたね、1月に、はい、うん、半年伸びたっていうのは一応あのメディア発表させてもらってることなんですけども、そうです、だから第1話撮ってそう半年くらい入って、そうなんですよね、第2話撮ったかな。第1話撮った時はまだ7月版のスケジュール感に乗ってる時に撮っていて、うん、でそこからその後はちょっと間が空いてみたいな感じで、またポツポツちょっと空いたりしながら ね、 ね、撮ってたんで、ようやく全話、ね、撮り終わった、たどり着かないんじゃないかいつ終わんのって感じでしたよね思いながらやってましたからね。そうなんですよ、かったです本当に。どうでしたか、うん、ノーベルさんですか。ノーベルさん、まあ、全体的に通して一番知ってるノーベルさんですかね。そうですね秘密一番知ってるはずです、はい、一番、まあでも見てればノーベルと同じ立ち位置にかなり近づくんじゃないですかね。そうですよね、うん、どなたと一緒にやることが多かったですか。誰と一緒に撮ってるか、だって4人がこうあれ先にね、先にバーッと撮っててみたいな感じで、わーって声が聞こえてきた、収録終わったんだなすっげースタジオがわーって賑やかになって、はい、それ100裏ですねわーって賑やかになって、そこにあのスタジオにいろいろ事務室とかあるんですけど、はい、そこら辺の扉が一斉にバババって閉まるんですそれが 100% 裏和樹のせいですね自分たちはみんなびっくりするというね。そうそう、みんなあの順番にね、こう4人ずつぐらいかな。そうですね、マイクの本数分スタジオに入ることができるので、はい、ね、撮らせていただいてますからね、うん、なので大体4人ずつぐらい入るので、はい、僕一緒に撮ってたのは誰なの、まあ場合によりますけど、田村さんとか、そう、むつみちゃんとか、ね、瀬戸ちゃんとか、そうですよね、瀬戸さんとかも、ちょっと音響ね、長崎監督で、うん、はい、長崎さんで、イム監督もいらっしゃってみたいな感じで、うん、なんか具体的にこうディレクションとか、うん、こうしてくれみたいなってありました。結構ありました。僕とりあえずそのもちろんね、ゲームの方が先行しておりますので、はい、そこにもちろんぶれないようにやっていくんですけど、はい、あのアニメーションでここはノーベルから大幅に外した方がいいんじゃないかっていうシーンが多々ある、ありますね、はい、多々あるので、僕は結構ガツンとノーベルからかけ離れたことをわざとやってったり、はい、笑かせてやろうと思ったりいろいろトライはするんですけど、でもそこら辺はきちっとやっぱり長崎さんが方向を、いやそこはノーベルじゃないね、ノーベルの幅の中でノーベルにしましょうっていうところを結構方向指示をいただいてそうですよね、うん、かなりノーベルさん最初のね、こうアニメの前半の方面白い、こうかなり、そう、面白い分、面白いからもっと面白くしようかなっていうついつい私のそういう性格が出てしまうんですけど、 そこら辺は方向をちゃんと修正していただいて、そうですよね、でも多分驚くんじゃないですかね。多
こういうだってゲームやってノーベル知ってる人は、うん、こんな感じびっくりす絶対そうえおおえそうですよねそうなるんだっていうのが、うん、僕らでも開発の順番で言うと、うん、アニメの脚本全話書き切った後に、うん、あのゲームのシナリオ1からスタートしてるんですよ。なるほど。だから僕らね順列でやってるんで、急になんか前をやってキャラブレしてるというよりはこう普通の流れなんでちゃんとしてるんですか、ね、はい流れにはなってるので、そこ全然整合性はあるんですけど、確かに今思って考えるとなんかアニメになって急にねこう面白いそんな部分があるのあるのって感じはありますよね、うん、これはねちょっと結構頑張ったし、頑張ったの見てほしいですね。そうですよね、毎回毎回いやこんなんか噂には聞いてたんですよ、こういう風な登場になるよってまさかでも言うても言うてもノーベルさんはああでしょうと思ったのに、うん、結構違う斜めからガーンってきたんですごい楽しかった、本当楽しかったです、うん、確かにアニメスタッフっていうか、うん、まあアニメの方は比較的こうコミカルなシーンとかも、うん、多いかもしれないですね、うんうん、それはちょっと面白い部分かもしれないので、うん、なんかただひたすらこう考察を、ね、こう考えるというよりは、うん、面白い部分もあるし深く考えさせられる部分もあるしみたいな感じには、ね、もちろんそういう部分もちゃんとした本筋がありながらも多方面でちゃんと楽しめるような作りになってるなっていうのを感じます。もちろんあのちなみにこのあのテクラブの中でピーちゃんはですね、うん、まあ、こういう話もいろいろとしていくんですけど、うん、あのいつなのかな、多分3週あの出ていただく中で、あともう一個あの名物企画であのズーム交流会っていうのがありまして、ズーム交流会、はい、あのファンの方と実際に我々、うん、あの対面で喋るっていう、へ、公開質問を受けるという会もあったりするので、記者会見みたいですね、記者会見、いやもうダイレクトにあのファンの、一応ファンの皆さんことテックミンって呼んでるんですね、テックミンの皆さん の、うん、あのご意見をいろいろと聞けるっていうようなこともありますんで、じゃあここのなんかこういうモニター画面に、はい、画面で出てきて、顔面が出てくるみたいな、はい、画面が出てきて、うん、で直接あの質問してくれたりとか、おうおう、そういうのもありますんで、はい、これからちょっと1ヶ月であのどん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 ね、のじけんさんの仲良く、はい、みんなも仲良くなっていくというような、よろしくお願いしますよ、本当で、まず今回はですね、そうやってまずのじけんさんのことも知っていただいた上で、うん、こうノーベルをあの好きになってもらおうということで、あの皆さんにねこうちょっといろいろと質問をしてもらおうかなと思ってるんで、うん、ちょっとこうチャット欄の方でですね、いろいろとテックミンの皆さんに書いていただいてもらいましょう。ちなみにこれはどこで手に入るんですか？これはどこやっけか、あこれビレッジヴァンガードです。ビレッジヴァンガードさんで、ビレッジヴァンガードです。へえ、そうなんだ。可愛いでしょこれ、はい、知らなかった、ね、こういうグッズ情報とか特にね、あの出演者に直接来るってわけじゃないですか。確かにそうですよね、うん、確かに確かに、なるほどなるほど、よし、テクミンですって方が来ますね、うん、テクミンです。あ、ミンの字はそういう民格、そうなんですよ、民ということですね。民なんですね、はい、これもあのこのあの皆さんからの名前、皆さんの中で決めたっていうような感じに、あ、いいですね、なってたりとかですね。質問は1個も来ないということで、入れない、これちょっとねやっぱタイムラグがあるんですね、タイムラグが来ないんじゃないんです。いいんですよ、質問なくてもね、来ないんじゃないですか、タイムラグがあるんですよ、はい、いいですよ、なんか作りでもいいですよ、作りの質問でも作りですちなみに、ね、このあのテクラブ の、うん、あのオープンチャット、このテクミンの皆さんはここの LINE の方でですね、はい、オープンチャットの方にも実は入っていただいて、そんなことができるんだ。だからこんなところでこうやり取りを皆さん交流版のようにしていただいてるんですよ。交流が取れるようになってるんですか。そうだから、ここで例えば僕がテクノロイド の、 あの LINE スタンプがあるんで、うん、僕がこうちょっとノーベルを打つので、こんばんは、返して、あ、ほら、もう、ほら、こうやって、こんばんは、声が出ればいい、ノーベルください、こんばんは、こんばんは、こんばんは、こうやって返してくれたりとかって、ね、なるほど、ほらほら、あ、来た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 、本当に来たやってくれるんですよ、早いな、こん、こん、こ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 んばんは、はい、あ、って言って質問が来ました。あ、来てる来てる、
枕は高い派ですか低い派ですか。ああ枕はね迷ってる。なんかちょうどいいのがなかなかなくって、あ2個重ねてみたり、はい、ゼロ個にしてみたり、はいはい、色々やってるけど全然合わないですね。まだ瞑想中。瞑想してますね。あ料理得意なんですよね。料理好きです。ハマってる料理って何ですか。ハマってる、あ最近はなんかねカフェメニューみたいのを開発してます。例えばどういうものですか。例えばこれめっちゃ美味しいのができちゃってまだ言えないですあまりにも美味しすぎてこれは売れるだろうと思ってこれはただでは公開できないと思っているぐらい、取っと取るぐらいのなんか友達のカフェに教えてあげようレベルでめちゃくちゃ美味しい、あのそうなんだ、のができまして、メニューができました。それ以外だと、それ以外だとなんだろうな、まあ普通に厚焼き卵サンドはもう完全に美味しく作れる。すごい、厚焼き卵が大変なの、うん、厚焼き卵、いやもう失敗しません。ノーベさんはジャズが好きですが、のずけんさんの好きなジャンルの曲っていうのは、うん、普通に J-POP ばっかり聴いてますよ。なんかジャンルって言われても難しくないですか。でも我々世代だとどうする。僕その中高生の時はリンドバーグとか、リンドバーグね、はい、今すぐキスミー、はい、ウォーウォーでございますあとはコメコメクラブでしょ。コメコメクラブ、うん、はいはいはい。あと、あとね、意外と CCB 聴いてましたね。ああ、ロマンティックが止まらない。はい。はい、あと、大江千里さん。大江千里さん、かっこ悪い振られ方、うん、もう全部出てくるもう同じ年だもん。あと、あとは、そこら辺からだんだん、でも、円屋世代なんで。ああ、円屋 ね。はいはい、洋楽の方も聴いて。はい、聴きながら、聴きつつ、RC サクセッションも親が聴いてたんで流れつつ、はいはいはい、ちょっと嬉しいですね。そうで、そっからの遊佐美森さんが好きで、ああ遊佐美森さん、はい、遊佐美森さんに行きのからの、結構でもその辺をずっと、あでザ・ブーム、あブーム、島唄、うん、ザ・ブーム行って、はい、そこが結構その時代が長くて、そっからなんか割とこう大人になってから知り合いの曲を、知ってる人の曲とかを聴くような、なんかクランボンさんとか、あクランボンさん、あと、はいはい、あと、あとストレテナーさんとか、はいはい、ストレテナーさん、ワチさんとか、なんかあと宇宙真央ちゃんとか、あとまだ いるはず、今パッと出てこないんですけど、なんか割とこう飲んだりする仲間みたいなそうなんですね、人たちの曲を、ね、でも全般的にざっくり聞くとやっぱポップスですよね。ポップスって言うんですね、結構、はい、あの優しいお人柄が反映されて、あとはなんかスリーピースバンドとか、あそうなんですね、ガンガン聴いてる時代もありました。そうですよ、もうゴリゴリヘビーメタルだったんですよ。あそうなんですよ、ね、そう結構重たいの聴いてたんで、ラウドですとかね、そういうのも聴いてましたよ、ね。はい、そっちの方に行くチャンスがなかったです。家に流れやっぱ子供の時流れてる音楽に近いものに、兄とかともやっぱ趣味が似てるんですよ。あそうですよね、うん、お兄さんもいらっしゃるからちょっと上のものも聴けるしっていうのもあるし、ね、そこのやっぱ流れができてましたね。うちはね弟だったんで、僕がやっぱり最初に聴いたものがもう全て弟に引き継がれるっていう感じでしたね。なるほど、やっぱそうなるんですね、家族でやっぱ近いものになってきますよね、はい、TM とかね、すごい TM は聴いてましたね、はい、兄がいつも弾いてました。シンセサイザー買って兄が、当時 DX7 が流行ってた。あ DX7 でね、はい、ヤマハの DX7 が流行ってて、でも DX7 割と硬い音じゃないですか、ピアノとか、はいはい、でも M1 とか出てきて、はいはい、割とこう柔らかいピアノの音とか出てきたじゃないですか、はいはい、ローランドさんの、あの辺の、あヤマハの音もなんか昔ながらですけど、ローランドの音質もいいねってなってきて、ね、だんだんそっちになったんだけど、まあお金がないんで、はい、兄が買えたのは、まあ、DX10 っていう、DX7 も小さくしたやつ、ああそうなんだったですね、そうこれからって、それを買っていつも聴いてましたね。これもイオス、小室さんの低いイオス欲しかったな、イオス欲しかったですね、だよあれイオス懐かしい、初めのなんかちょっと奇抜な形でしたよね。そうです、なんかこんな丸い、はい、なんか終わらないですあの番組始まる前に言ったんですけど、あのだいたいこのテクノロイド見てるから、だいたい18歳から25歳ぐらいの世代が見えるなんていう、老いてけぼり、老いてけぼりなじゃんそうね、昔流行ったものもね、はい、近いですもんね、もう RC カーとかファミコンが出た当時ですからね。そうですそうです、マリオブラザーズやってました、はい、ギリギリ一輪車が持ってる人珍しいぐらいな、あ持ってなかったですね、確かに、まあ、当時珍しかったです一輪車、なんか今ね当たり前に格好とかやるけど、確かになかったかもしれない、全然そういう時代です時代が、
テーマですね。いろいろと、あでもね、全部好きなアーティストでニコニコするって方もいらっしゃる。あ、そうかそうか。何チーズが好きですかって、チーズが好きなんですか。チェダーチーズも好きですけど、僕チーズが好きだって一回も言ったことないですけどだってもう何チーズがチーズは好きなのは前提で、何チーズが好きですかっていう、すごい決めつけられちゃったな。あのね、あのピザトーストのチーズが好きです。あつまりはピザトーストが好きです。そうです。甘党ですか辛党ですか。あどっちでもないですね。あ、うん、普通に美味しいものが程よいのが好きですね。はは、逆に質問してもらっていいですか。逆に質問もうすごい多数の人に質問するってのはすっげえ難しいんですよ。テクノロイドのファンの皆さんに聞きたいことってことですか ね。そしたら答えが無数に来て、無数に来ます。おーってなって終わりってのが見えてるじゃないですか。おーってなります。それか答えがはっきりしてることを聞いてやっぱりねってなるとどっちかになっちゃうので。確かに難しいですね。難しいですね。そうなんです。はい、ということでね、こう、あ、聞くのアホはあった。一つだけ聞いてみて、はい、バラバラで正解なの、はい、何歳ですか。あ答えられるかなこれ。ぜひ、言える人は、言える方は、ね、言える人は、ね、確かに。まああれですよ、何が流行った世代とか見てた、ファミコン初期世代、確かにね、ファミコン、スーパーファミコン世代とか、ざっくり何年代とかね。ね、いいかもしれないですよね。じゃあそのゲームのユーザーさんが18歳から25歳がやっぱりメインっていうのが多いんですけど、あでも軽く超えてありがたい、ありがたい、ありがたい、もっとそれで、ね、幅を広げていきましょうよ、この番組をね、持って。そうなんですよね、うん、だから、うん、おーですよね、やっぱドンピシャ、ドンピシャ、お、いいですね。30代の方もいらっしゃいます。ポケモンダイバー世代。なるほどね。29、34歳、なるほど、若いです。いいですね、19歳だって。あ、同い年です。同い年です。あー、なるほどなるほど。やっぱ20代、4歳ですって。おいおい、早く寝ろ。15でしょ。15歳、早く寝なさい。ね、怒られましたよね、昔9時とかまで起きてたら。でもラジオとか聞いてましたよね。あ、聞いてました。もう完全にパラッパって聞いてました。完全に聞いてました。オールナイトニッポンとかヤンパラとか聞いてました。めっちゃ聞いてた。ヤングパラダイス聞いてるな、三宅裕司さんも。あとはね、伊集院光さんとか、ね、いや聞いてましたね。そうこのぐらいの、懐かしい、どんどんそのぐらいの話になっちゃいますよ、ね、ほっとくとこうなっちゃうから。確かに同世代で危ない、ダメなところですよ。そう危ない。そう、もう全然進んでから進んでない。そうです、はい、本日の、はい、二重ですね、二重の方が、先ほどオープニング二重の方はピアノのところに、はい、鍵盤のところにちょっとお菓子、ね、チョコレートを置いてあって、はいはい、あれはサイナさんの方が、うん、一応テクノロイド写真部の、うん、部員ということで、写真部ってのがあるんですね、はい、で出していただいて、それを今二重にさせていただいて、いいですね。エンディングはこの本編の後に出させていただくんですけども、うん、ベルさんの方が、美術部という形で、美術部イラストを描いていただいてですね、はい、出していただいてますということで、こちらもお楽しみにということで、はい、まあ、写真部、美術部からもちょっと引き続き写真であったり、描ける方は絵だったりというのを募集していますということで。なるほど、はい、募集欄ありますので、ホームページの方によろしくお願いします。絵とか描ける人羨ましいです。すごいですよね。全然キャラクターとか本当苦手です、描くのが。あ、そう、でも結構番組とかで描かされたりしません？無理くり描かされたりとか描かされたりとかしません？なんかしますけどなんか完全に他のキャラクターによって怒られかけてるとか。それはもう、それは青い猫のロボットだって怒られることもまあまあありましたけど。そうですね、うちもね、青いロボットいるんですよ。いますね、青い猫じゃないけど、猫じゃないんですけどね、はい、青とね、ロボットいますけど。そこら辺気をつけながらやってます。そうですよ。これ実は前半は、これまだ前半なんですけど、前半なんですね。YouTube で音声だけは YouTube の方に置かれてまして、ね、そうなんだ、はい、後半からはもう本当に喋っちゃい、バレちゃいけないことをもう、なるほど、っていう感じ。
いいたします、はい、ということで、前半はここまでという形なので YouTube の皆さんは音声さようならっていただきますのでよろしくお願いします。さようなら、またね、またね。こういうやつです。全然デザイン中に、やるって慣れてなかったと思う。そうですね、グループで歌うっていうこと自体が初めて。じゃあ今から行くよ。最初はグーあちゃんけんおい。そんな感じがありますね。ダメだやっぱ